本当にオビトなのか？生きていたなら、なぜ今まで？俺が生きていたかどうかなんてのはどうでもいいことだ。しかし、そうだな。なぜかとあえて問うなら、お前がリンを見殺しにしたからだろうな。俺はこっちは楽しそうだな、オビト。やつは内葉マダラだ。随分と遅かったな。久方ぶりの運動だったのでな。鳴らすまで少々時間がかかった。ま、それも終わったがな。てめえはばあちゃんたちと戦っていたはずだ。それなのになんで聞こえなかったのか。それも終わったと言っただろう。まさかてめえ。そいつは返す。あんたのものだ。死んでたやつが引っかき回す。九尾と八尾は俺が取る。お前は他の二人を相手しろ。てめえらの好きにはさせねえ。ここでぶっ潰す。果たしてその一戦本物か見せてもらおうか。よっと、ぶっ飛ばす。てっ、いやあ、頭、車、二重、惑星螺旋手裏剣。無限つくよりこそ人類全員を幸せにする唯一の方法。貴様一人の犠牲で済むのなら悪い話ではないはずだ。お前は英雄なんだろう。うせ、お前の口車には乗らねえ。マダラは超強い。少しの気も持つんじゃねえぞ、ナルト。分かってる。ハイジングクロッパー。行けなさい。チェグラッチ、ハイジングクロッパー。なるほど、今のお前は五影すら超える力を持っているようだな。だが柱間に比べれば脆弱そのもの。俺を相手にするにはまだ足りん。奴に近いものを感じる。だがそれでも俺には届かん。お前は柱間ではないからな。わけわかんねえこと言ってんじゃねえ。頭、車、ゾンビ相手に手加減はしねえ。美人惑星螺旋手裏剣。絶対にみんなを守りきってやる。やはりただの人中力ではないか。カカシ、動きが鈍いぞ。なぜマダラのようなやつと。もう口を閉じたらどうだ。口先だけのクズは。リンが関係しているのか。俺はお前との約束を守れなかった。そう、俺はクズだ。だがお前は
木の葉の英雄だ。お前までそうなる必要はないだろ。これが現実だ。託した側も託された側も、この世界で生きながらえた忍びは皆クズになる。俺たちがいい例だ、カカシ。この世界のクズを生む輪からは皆逃れることはできない。だから俺はこの世界を作り変える。おめえら、ナルト影分身か。おめえらムカつきすぎて文句が思いつかねえ。だから代わりに俺のことを一つ教えとく。俺はクズじゃねえ。この先クズにもならねえ。俺はさせねえ。俺の仲間は絶対殺させやしねえ。俺の仲間は絶対に殺させやしないよ。すまん、ナルト。オビトの言葉をお前に教えた俺が。触れるところだった。オビト、かつてのお前の意志は今でも俺の隣にいる。今の俺にできることは今のナルトを守ることだ。行くぞガイ、ナルト。俺たちでオビトを倒す。先のために。オス、オウ。おっちゃんと二人で止めてる。ならさっさとオビトを倒して向こうの火星に行かなきゃな。距離を本気で行く。カムイ。大気。水分と車輪ガンを使いこなせるようになったな。所詮借り物の命、熱気が剥がれるのも時間の問題だ。勝負。はい。かつての仲間であっても敵であるなら倒さねばならん。超えろ戦車ギルドラ。オビト、お前が壁として立ちはだかるなら俺は獣となってその壁を壊すだけだ。よし、このまま追い詰める。ああ、あれは復活する前にチリチリに吹き飛ばす。あ、撃て。よっしゃ、終わったのか。ああ、終わったよ、この世界がな。うわ、なんだ、あれは。もしかして。ああ、あれが準備だ。
あいつが十尾。くそ、魔像の悪いチャクラは消えたはずなのに。俺にそんな感情も概念もねえよ。あれはな、世界を循環している自然エネルギーそのものだ。十尾復活までに奴らを捕らえるつもりだったんだが、意外にやるな。おい、追っ始める気だぜ。ナルト、カガシトガイってやつを渡せ。はっ。いいか、まずは距離をとってあれの出方を見ろ。その出方に合わせて攻撃をかわし、できるだけ大きめの攻撃をかわす。行くぞ。じゃねえはずだ。今この時が最初で最後のチャンスだと思い、決めんぜ、クラマ。ここで俺たちを止めようが無意味。この世界でもがいても勝ちはない。この世界の希望などどこにもないと申し出。Whoa!
ト。俺もお前も所詮無力な勝利だ。お前も、いや、誰でもいずれ俺のようになる。俺はおめえのようにはならない。俺がなりてえのはおかげだ。しぶとい奴らだ。十尾の力は温存したかったが、やむを得まい。少し後悔。よせナルト、この状況で影分身は意味がない。所詮は烏合の衆。これでもう烏合の衆じゃねえ。今ここにあるのは忍び連合軍の術だ。てめえらはこの術でぶっ倒す。この世界は終わらせる。本部より連合軍に通達。おのおの、ここが勝負の時だ。事前に伝えた作戦を遂行し、十尾を追い込め。行くってばよ、みんな。ドフン大地どうか。今こそお前の言う忍び連合軍の術だってばよ。Thank you.
you